西武川は、ロシアからウクライナへ流れる河川。ドニエプル川の支流、デスナ川の左支流で、最大の支流である。ロシアベルゴロド州北端、グブキン地区の中央ロシア高地の南西陸に発する。クルスク州に入って、州を東西に貫き、右岸から流れるスワパ川と交流し、ウクライナのスームイ州に入る。スームイ州を横切った後、 チェルニーヒ州の東部でレスな川に合流する。川沿いの主な都市は、クルスク、クルチャトフ、ルイリスク、プティーウリ、バトゥルイン。かつて、流域は、中世から近世にかけて、シベリア、ポセミエと称し、中世には、シベリア公国が置かれ、さらにプチブリ公国、ルイリスク公国、クルスク公国が存在した。リトアニア大公国、ポーランド王国、 モスクワ大公国が争奪し、17世紀から18世紀にかけては、コサック国家の北端となった。流域はステップで、川は氾濫源の中を激しく蛇行しながら進んでいる。沿岸には魚や鳥などの動物や植物が数多く見られる。ドニエプル川流域。ありがとうございます。